こんにちは、アンナスです。今日は推し活グッズコーナーにあったキーホルダーキット、缶バッジキーホルダーキット、特に推し活とは書いてないんですけど、これを使って刺繍しようと思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、それではやっていきます。まずダイソーのちょっと開けます。これですね。なんかいろいろ缶バッジが入るらしいんですけど、今日は私は刺繍を入れていこうと思います。なんかこっから開けるのかな。なるほどこれで中に入れられるんで、ちょうどもう一回ちょっとクリスマスやりたかったんで、ただまあこれ何回も入れ替えできるんで、季節変わったらなんか春っぽいのとか入れ替えてもいいかなと思います。で、ちょっとねどれにしようかすごい悩んだんですけど本からこれはね2025年のクリスマス猿って言ってミステリー猿、なんか1個ずつ何が出来上がるか分かんないっていう設定で最初みんなに枠だけ刺繍してもらって図案を1個ずつ2日おきに公開して、やっとこれがこの前仕上がったので、こういう感じですね。でこれパネルにして部屋とかに飾ってもらったりとか、人によってはカバンとかに刺繍されてる方もいるんですけど、これやろうかなと思ったんですけどちょっとやめて、過去にクリスマスの図案結構やってるんで、草花と動物の可愛い刺繍っていう本のこれのこのトナカイ、全然鼻が赤くないんですけど赤くしてもいいんですけど、このトナカイの刺繍をここに入れて、でトナカイだけだとあれだし、これ透明で裏も見えるからこの辺のなんかヒイラギじゃないんですけど、これ実みたいなやつか、実の方がいいかなを裏にして、でこう表裏でなんかちょっとピンクッションみたいに作って、それを中に入れようかなと思ってます。じゃあ図案を写していきます。はい、では図案を写します。紙と布をだいたい真ん中にセットして、待ち針で留めて、チャコペーパーですね。中のインクの方を下にして、でトレーサーでなぞります。はい、じゃあ写せたので、ちょっとね力加減が弱すぎて薄かったんで、ちょっとペンでなぞります。ちょっと薄かったところは絵を見ながらペンでなぞっていきます。はい、じゃあ枠をはめます。枠はこんな感じではめて、ちょっとネジを緩めてからはめて、でしっかりネジを締めます。でこれでスタートしていきます。はい、では、刺繍糸は使いやすい長さの65センチぐらいにカットした糸を1本ずつ、こうやってちょっとセットしてあるんですけど、1本ずつ抜いて、作り方はなんか過去に動画でやってるのでそちらを見てください。で2本取りなので2本一緒に針に入れます。
で最初の刺し始めは広い面積に小さく並縫いを入れてギリギリで留めて、糸の上にザクッと刺すとこれで絡まって止まっているのでカットします。でまずここの丸からですね。丸は真ん中に1本基準を入れて、で上と下と埋めます。この最初の並縫いは、上から刺してしまうのでこれが隠れるんで大丈夫です。ただこれ今回黒だからもしかしたらちょっとうっすらつける場合は後で取ってください。でこれ後でこの裏に絡めるんで後で取って大丈夫です。ちょっと後で説明します。後で。ちょっと丸がね難しいのでこうやってもう上から修正してもらって何回か刺して形を整えてそんなもんですかね。もうちょい。はい、これで裏に絡めます。終わらせるときは裏の糸を2回ほどすくうとこれで絡まるのでギリギリで切って大丈夫です。で、そのさっき言ってたこれもう取っていいです。なんでかっていうともうほどけてこないからですね。ここで裏に絡めてしっかり止まっているのでもう取っちゃっていいです。もうこれでここがちょっと気になるときはギリギリで切ってもらって、はい。で次は体ですね。体を刺す新しい糸を出したらまた2本取りで針に通してで続きをやるときは裏に絡めます。裏の糸を2回ほどすくうとこれで絡まっているので、最初の刺し始めがもうちょっと上ですかね。この辺りかな。横に1本入れて上と下と埋めていきます。基本的には隣々に刺していくんですけど、前のところでちょっともうちょっと足したいなっていうところがあれば刺してください。で特にこうやって色が入っている布に白で刺繍する場合、下の色が透けて白が綺麗にこうなんかグレーみたいな感じになるので、できればこうたくさん刺すと色がしっかり塗りやすいです。なので白を刺すときはいつもよりもちょっと多めに刺す感じで刺すと綺麗に仕上がります。はい、これで上半分が埋まったので下も埋めていきます。で横にずっと刺していきます。で途中ロング&ショートステッチに変わるんでまた説明します。はい、では、ここから一気にここまでいくとちょっと長すぎるので何段階かに分けて刺すステッチをします。これをロング&ショートステッチっていう名前で言うんですけど、やり方ですね。まず最初1段目ロングとでショートじゃないんですよね3分の2ぐらい、あんまり短いのにすると穴だらけになってしまうのであんまり短いのは入れないです。で綺麗に交互に入れなくてもいいです。長い短い短いみたいになってもいいので、ちょっと隙間が空いてたんで戻って埋めてます。重なる予定のところをジグザグに刺していきます。で線のところは線の通りに刺していきます。
はい、では2段目に行きたいと思います。2段目はちょっと先に出して平行にザクッと刺します。でまだこっち重なる予定があるのでちょっとずらして、で今ここに刺したのでちょっと場所変えてずらします。でまた場所を変えて刺す。っていう感じでこうやってランダムにいろんな長さがいろんな場所に入ってるっていう状況を作ります。こっちから出してこっちに出しても入れても出し方は出し入れは別にどちらでもいいです。目的は本当はサテンステッチでやりたいんですよ、本当はね。だけど一気にいくと長すぎるから分けて刺さなきゃいけないんですけど、だけど分けて刺してるのはあまり知られたくない、バレないようにいっぱいこう刺して本当はサテンステッチですみたいな雰囲気に仕上げたいんですね。なのでこうやってどんどん刺してどこを刺しているのかわかんない、もう穴だらけ、穴がいっぱいこうあっちもこっちも刺してあるっていう状況になるといいです。で穴はここですね。こうやって刺すと隙間ができるんで、これはちゃんと埋めてください。こうやって上から刺すとこの隙間が埋まるので、上からどんどん隙間を埋めて、なのでとりあえず一通り一回刺すといいです。全部埋めて、で埋め終わってから後からちょっとここ隙間空いてるなみたいなのがあったら上から刺すっていう風にして、で白なので、真っ白ではないんですけど、薄い色はやっぱり色が乗りづらいんですね。なのでもう頑張ってどんどん上から足すっていう感じで平行に埋めていきます。これ平行にするっていうのが結構ポイントで、ちょっと斜めが入ってたりするとバレます。なんかガタガタしてる、ぐちゃぐちゃしてるなっていう感じに見えるので、必ず平行っていうのはしっかり保っておいて、でサテンステッチでいけるところは端から端までサテンステッチで、だからだいたい1センチ超えたらロング&ショートステッチってよく言ってるんですけど、このお尻のこの上のあたりとかは端から端まで一気にいけるので、一気にいけないものを分けて刺してください。なので足とかも全然分けなくていいんで、この足の付け根あたりからはサテンステッチで OK です。で最初に作った黒丸は避けて刺してくださいっていう感じで、上から修正しつつどんどん埋めていきます。はい、ではひづめはもうやってしまいました。あと耳もやってます。で、ここになんか雪の結晶みたいなのがあるんですけど、なんもないところにいきなり刺すのはちょっと難しいんで、こうやってチャコペンで糸の上に絵を描きます。こんな感じですね。で、ここの枝っていうんですか、雪の結晶だから枝じゃないんですけどここは両方入らないときは片方だけでいいです。譲り合って入れてください。図案見たらその通りにやってもらえばいいんですけど、でも人によってね、その幅とかが変わってくると思うんで、そこはアレンジしてください。そしてちょっとバランス見ながら、これの延長線上が、六角形になるから、ちょっと下絵がずれましたけど、刺繍の方をこんな感じですかね。刺繍がバランスよくなるようにこうやって刺してもらっ
て、であとここにこう短いストレートステッチを入れていきます。はい、では、もう続きでアウトラインステッチをやっていきます。1目作って2、3ミリぐらいですかね。でちょっと先に出して、こういうカーブになっているからギュッと糸を押して糸の下に刺します。でまたちょっと先に出してギュッと押して糸の下に刺す。糸割るとちょっと変になっちゃうんで、糸割らないようにして、で、重ねる方向はずっと同じ方向。今向かって上側に刺しているので、ずっと上とか下とかいろいろ入れないんですね。で、ステッチが細かい方が綺麗に仕上がります。特にカーブになっているところはちょっと細かくした方がいいですね。で最後はほぼ同じ穴から出してちょっと出てないんですけど、重ねるステッチをやると落ち着きます。ちょっともう一個入れとこう。でこの中の部分はストレートステッチなので1本ずつ入れてください。はい、では目と鼻を刺していきます。目はだいたいこの辺かなっていう位置から針を出してフレンチノットステッチをします。枠を机に置きます。で少し上を持って空中で2回巻いて支えます。糸で同じ穴に刺すんですけど、糸をまたいで1本か2本上に刺して引き絞って、もうここでできているので下に引っ張ります。これで出来上がりです。こんなもんかなこれであと鼻はフレンチノットでやってもいいし、私はここはちょんちょんと少しだけ入れてます。サテンステッチです。もう一個入れようか。で目はね、なんか埋もれるのでしっかり下地を刺すっていうのが前提なんですけど、刺せてない時はここから出してここに入れてみたいなので、多分割れてくると思うんで、ちょっと糸を足すといいと思います。白い糸をここに両方に足して、でそれでも埋もれてくるので、そういう時はちょっと手で指でちょんちょんとこう上に出してあげてください。で裏に絡める。こんな感じでトナカイができました。あとはクリスマスカラーで上になんか謎の丸が4つぐらいあるんで、それでちょっとクリスマスカラーを足そうかなと思います。はい、これですね。まずこれができました。この赤、緑にしたんですけど、ヒイラギっぽい感じ。で、裏の方はもう、ステッチは同じステッチでできるんで、アウトラインとサテンだけなんで、もう刺繍しました。で、これをちょっと作っていこうと思います。まず、綿を詰めたいので、このトナカイのサイズのちょっと大きめ。これ入るのかな？ちょっと上が、ここはあんまり、上下はちょっとギリギリにしてで、左右はちょっとね、余裕があっても大丈夫そうなんで、こんなもんですかね。これで中表にして、ちょうどこの辺りかな。で、待ち針で留めて、で、これのさらに大きめをハサミで切ります。
外側0.8センチ、0.8センチですね。だから8ミリ、1センチよりちょっと少ないぐらいの感じで、ここを切ります。で、カットできたら、縫います。で、チャームを作ります。チャームっていうか、中に綿を詰めるやつですね。これで玉留めにして、で、返し口を下にした方が、多分、なんていうのかな、こう、見た時に上に返し口があると結構汚く見えるので、返し口を、上に紐つける場合は返し口上にするんですけど、まあそうじゃない場合、ピンクッションとかだと、できるだけ目に入らないところに設定します。ピンクッションはね、いろんな方向に向けて使うから、どこも一緒なんですけど、じゃあこれで一周縫っていきます。はい、縫えたので、ちょっと、これはあれですけど、こうやって切り込みを入れていきます。特にカーブのところですね。直線のところはまあ入れなくてもいいですけど、カーブのところこうして入れておくと、丸がひっくり返した時に丸がきれいにできます。で、これで返します。返し口を大きくしとかないとあれなんですけど、返しづらいんですけど、でもあまり大きくしすぎると今度はね、縫う時になんか曲がっちゃうので難しいところです。はい、これでひっくり返りました。で、綿を入れていきます。綿は小さくちぎってちょっとずつ詰めていきます。なんかハサミとかこういうのでもトレーサーでもいいんですけど、なのでちょっとずつ詰めていきます。はい、これで綿が詰められたので口を閉じていきます。内側に折りたたんで、この字とじですね。まず山折りの部分をちょっと拾って引っ張る。でまたこのちょうど向かい側をちょっと拾って引っ張る。この拾ったサイズがステッチの目の長さになるんで、だからここの拾う幅を長くすると波縫いがすごい大きい人みたいになっちゃうんで、なのでここの拾う幅をできるだけ小さくすると細かく縫うっていう感じになります。玉留めして玉留めを中に入れたいので、この隙間に針を刺してちょっとどっかこういう感じで出してグッて引っ張ると入らないなまちょっと入りましたね。玉留めがこの中に入ってくれるんで、そしたらもうこれギリギリで切ってください。で図案はお水で消します。ちょっと後で消そうかな。先に入るか心配なのでちょっと入れたいと思います。あ、よかった、入るこれで、蓋はグッてちょっとあんまり綿詰めすぎない方がいいですね。グッと押したらいけましたね。こんな感じで、もっとなんか揺れると可愛いかなと思ったんですけど、まあでもいいです、こんな感じで。ちょっともう一回向きをちょっとまっすぐに設定して、
難しい。これで一気にグッと。OK かわいい。いいですね。なんかこの透明のある感じがちょっと冬っぽいっていうか、なんかね、また新しい感じがしますね。なんかいつもチャームでよく作ってるんですけど、またチャームとは違ったなんか謎の可愛らしさが、これはいいですね。これなんかこのきっちりの形に合わせようとすると結構難しいし、なんか正方形とか長方形とかもなんかちょっとって感じだったんで、なので今回はこのモチーフに合わせてカットしたんですけど、意外とそれが良かったですね。なんかもっと小さいこれぐらいのモチーフ2つ作って、それを2つ入れても可愛いし、なんかいろいろ工夫のしがいがありそうな感じがします。このクリアな感じがとてもいいですね。思ってた以上に良かった。では皆さんもぜひこれ探してきてなんか入れてください。あれか、ブローチとか入れてもいいのか。ブローチ作ったやつとかをここに入れて、そうしたらなんかこうカランカランって中で動いて可愛いから。そう、中で動くのをちょっと想定してたんですけど、動かなかったですね。まあ、でも全然いい。はい、ということで以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。それではさようなら。